私じゃあ今日頑張った人？いや、人じゃなくてキャラ。今日頑張ったキャラ。1体選んでください。私も1体選んでください。で、あともう1体は、責任重大じゃない。いや君頑張ってない。大丈夫。あなた遅刻した人。じゃあ、ここからこう見て、清水さん目があったんで、清水さんじゃもう1体選んでください。そうだね。はい。やっぱ清水さんじゃないか。清水さんちょっと。